虫除け、こういうやつを前に使ってみたっていうことでちょっと、だからどっかでネットでですね、やってみたら結構簡単で、完璧目指すと無理だけど、ベトベトになっちゃうから、何日かほっとかないと乾かない。まあ高いじゃないか。高いんじゃないですかね。いや、あれ正式になんだっけ、有価車検で国家としても整備しなきゃ本当はいけないんですかね。なんか最近はこれは何でしたっけ、さっき言ってた。まあこれ蚊に刺されない虫除け、こういうやつを前に使ってみたっていうことでちょっと、だからどっかでネットでですね、やってみたら結構簡単で、完璧目指すと無理だけど、ベトベトになっちゃうから、何日かほっとかないと乾かない。まあこういう自分で乗って歩いてる車だったらね、ポリッシャーとか出してきてかけるのもめんどくさいし、面倒くさがる人にはありかもしんないね。そうさっきみたいな工程なんてもうありえないし、削ってなんてほら、これをだからちょこちょこやるのもありって言えばありかもしんないね。いいんじゃない。確かに黄ばんだのがまあさっきのよりは全然落ちるけど、でもまあ黄ばんでないねっていうぐらいにはなる。なるね。十分だね。十分でしょ。だけどなんだっけ、これが今引っかかってるんだっけ。ベタベタしてる。ベタベタしてるのね。これがねなかなか乾かないから、もう最後まで完璧にやりたい人は気分が悪いかもしれない。